おい霊夢、視聴者の皆さんに挨拶もしないで、何を見てるんだ。ああ、マリサ。両つべで面白い動画見つけたよ。だゆう、さんの、ザ、ラスト元老、って動画なんだけど。どれどれ、ふんふん、うがき内閣ねえ。はあ、霊夢が内務大臣なのか？で、私が朝鮮軍司令官だって？マリサ、あんたこの後陸軍大臣になるみたいだよ。霊夢が内相、私が陸相。すごいじゃないか。この後どうなるんだ、面白いな。早く続きが見たいぜ。でも本当に私たちが閣僚だったら、あっという間に内閣潰れちゃうわね。実際には誰がうがき内閣の陸将と内相やってたんだろう。霊夢、それはいないのぜ。というか、うがき内閣なんてものはない。え、だってここにうがき内閣って。だゆう、さんの動画は、ハーツ・オブ・アイアン・フォー、というシミュレーションゲームの中での話ってことみたいだな。つまりはフィクションってことだよ。にしても、だゆう、さんの動画は面白いし、編集のクオリティも高いし、視聴者の皆さんにもおすすめなのぜ。そっか、うがき内閣ってなかったのね。せっかく私、内務大臣だったのに。うがきって人は戦前の軍人、政治家で何度か首相になるチャンスがあったが、ついに首相になることはなかったんだ。で、最大のチャンスだったのが、たゆう、さんの動画にある1937年1月の政変だ。というわけで、今回は、うがき一茂の生涯を幻のうがき内閣を中心に、語っていこうと思います。それでは、ゆっくりしていってね。では、早速始めるが、今回はうがきの大名廃止をメインにやりたいので、前半生は軽く流していきますのであしからず。よろしくです。うがき一茂は慶応4年、今の岡山県岡山市で生を受けた。いかにも軍人さんって感じね。いかつくて押しが強そうな。ここで早速余談だが、軽く流すと言いながら早くも脱線してて草。すまん許せ。うがき、生でもう一人有名な帝国軍人がいる。うがきまとめ海軍中将だ。この人は山本五十六連合艦隊司令長官の下で参謀長を務め、昭和20年8月15日玉音放送の後、艦上爆撃機水星で沖縄の米艦隊に特攻し壮絶な最後を遂げたのだが、玉音放送後の出撃については、賛否のあるところだ。で、この人も岡山県の出身だが、うがき一茂と縁戚関係はないらしい。ってことは、うがき、姓は岡山に多い姓なのね。そういうことみたいだな。そしてもう一人、うがき、姓の有名人を紹介するのぜ。フリーアナウンサーのうがきみさとさんだ。かわいい人ねえ。うぷ主のやつみさとさんを初めて見たとき、うがき、って気になってネットで調べたけど何も出てこなかったらしい。が、この動画を作るにあたって改めて調べてみると、出てきました。うがきみさとさんの祖父の王子がうがき一茂になるらしいです。祖父の王子って、近いのか遠いのかさっぱりわからんわ。何でもそのことを聞かれた美里さんは、軍部大臣現役武官制のせいで組閣直前でダメになったんですよね、なんてことを言ってたんだって。ああ、こんな可愛い子の口から、軍部大臣現役武官制、なんてフレーズが飛び出したら、うぷ主のやつ一発 KO されちゃったんでしょうね。そういうことだな。まあ、うがき、せいのトリビアでした。道草はここまでね。はい。うがきが社会にその第一歩を記したのは、14歳の時だ。13歳で小学校を卒業すると、そのまま母校の代表教員となった。そして16歳で教員検定試験に合格。隣村の小学校の校長になった。ひょえー、16歳で校長先生。高橋コレキヨの会でコレキヨが17歳で大学南校の教授だったのは記したが、うがきの16歳校長も、いかにも時代の変革期という感じだな。この校長時代、うがきは学童を引率し、明治天皇の関西語巡行の放送芸をしている。この時校長の服装は、フロックコート着用だったので、体の大きいうがきは岡山市内を探し回って、ようやく手に入れた大きなフロックコートと山高帽で、放送芸をしたそうだ。体が大きいとはいえまだ16歳の少年が、フロックコートに山高帽で、学童を引率しているシーンを思い浮かべると、思わず微笑ましくなるな。ほんとねー。またうがきは運動にも熱心で、参考にした記録、うがき一茂には、教師の傍ら、体力の養成に心がけ、毎朝裏山の妙見山に馳せ登り、また近所の若者と露店で盛んに激剣を行った、とある。ここから浮かんでくる少年期のうがき像は、大きな体で、勉強もよくでき、近所のガキとチャンバラごっこ、で、あのいかつい顔だ。
どう考えてもガキ大将だよな。ほんとよねー。これでイケメンだったら完璧だったのに。うガキの人物像なんかを見ると、要望怪異、なんて言葉が出てくるな。要望怪異ってどういう意味？なんというか、その、ブサメンをオブラートで包んだというか。あんたねー、オブラート剥がしてどうするのよ。お前だって、イケメンなら、って言ったじゃねえか。まあ軍人はああいう顔の方が、威圧感があっていいんだよ。つまり何を言いたいかというと、この少年期のうがき像を、そのまま成熟させたのがうがき一茂という男、という感じがするということだな。うがきの性格の一大特徴は自己に対する強烈な自信だな。大好意でずんば創生をいかんせん、みたいな、そういうところは、この少年期に形成されたと見て間違いないだろうな。そんなうがきがどうして軍人になったかというと、先ほどの明治天皇の関西御巡行がきっかけだ。この時うがきは御巡行に固従する陸軍兵の立派さに見せられ、陸軍を志したのぜ。16歳で校長はすごいけど、この死亡理由を見ると、やっぱり少年だな。うがきは校長時代の貯蓄を元手に上京。明治20年陸軍士官学校第一期生に見事合格。陸軍軍人として第一歩を記したのぜ。おめでとう。士官学校卒業後、明治24年陸軍歩兵少尉に任官。以後順調に出世を重ね、大正8年陸軍中将に進級。大正12年10月第二次山本権兵衛内閣の田中義一陸将の下で陸軍次官に就任した。少尉から中将まで随分端折ったわねー。まあこの間、陸大入学やドイツ留学などあるが、取り立ててどうということはない。ただここまでの経歴を見る限り、うがきは野戦司令官型の軍人ではなく、陸軍省内の事務に精通した脳裏型の軍人に見えるな。日清戦争では内地勤務。日露戦争でも開戦時はドイツ留学中で、帰国後、王力校軍参謀として奉天大海戦に参加したのが目立つぐらいで、以後実戦での経歴はない。まあ少年期のガキ大将ぶりから、野戦軍司令官としても相当できたんじゃないか。というのが軍事ど素人のうぷ主の見解だが、どうだろうな。そうか、軍人さんって戦争なければあんまり出番ないもんね。普通は戦争なんてそうそう起こらないからな。昭和前期の日本みたいなのは特殊な例だよ。さて話を戻して、大正12年9月関東大震災の最中に成立した第二次山本権兵衛内閣は、在任わずか4ヶ月、摂政の宮暗殺未遂事件、いわゆる虎ノ門事件、の席を追い総辞職。後継内閣組織の大名は枢密院議長子爵清浦敬吾に降下した。この清浦内閣に、うがきは陸軍大臣として初入閣するわけだが、このうがきの陸将就任には、当時の陸軍の複雑な事情が絡んでいる。というか陸軍の場合は、常に事情が複雑なんだがわらわら。この辺の事情はこの後もうがきの身体に影響を与え続けるので、ここで少し詳しくやってみるのぜ。複雑な事情とは他でもない。陸軍内の派閥関係だ。明治憲軍以来陸軍は長州閥の牙城であったのぜ。その礎を築いたのが後の元老山形有朋だ。明治維新後、西郷隆盛の下で陸軍太夫となった山形は、西郷亡き後陸軍のナンバーワンとして君臨。対立する三浦五郎、谷田的らいわゆる、不平将軍、を陸軍から排除するなど、陸軍内での権力を確立。同じく長州の桂太郎、寺内正剛らを徴用し、陸軍部内に一大勢力を築き上げた。これが陸軍長州閥だ。そんな長州閥は長年にわたり陸軍の主流を占めるが、大正に入り、桂、寺内が相次いで逝去。後継者より長命するという驚異の生命力を見せた山形も大正11年83歳で逝去するに及んで、その勢力に陰りが見え始めたのぜ。ふんふん。さて、長州閥が主流派ということであれば、当然少数派、非主流派がいるわけだ。そりゃそうね。明治陸軍における非主流派といえる存在は薩摩閥だ。こちらは日露戦争で満州軍総司令官を務めた大山巌元帥、西郷隆盛の弟で後に海軍に転じた西郷嗣道元帥に端を発するが、大山、西郷とも派閥衆のない人間で、かつ薩摩系の軍人は川上総六大将、野住吉良元帥をはじめとして野戦司令官型の将軍ばかりで、後年内務省、貴族院、枢密院にわたる一大派閥を作り上げた派閥作りの名人、山形有朋元帥に対抗できるべくもなく、長年非主流派に甘んじてきたというわけだ。なんか薩摩系は仕事はできるけど、処世術が下手なサラリーマンみたいね。そんな薩摩閥にも大正に入って派閥型の領袖が出現する。上原優作元帥だ。
上原は宮崎の出身だが、薩摩の望み千倉元帥の女性として、薩摩幕を中心に陸軍部内で勢力を拡大し、長州幕を脅かす存在となっていたのぜ。そんな上原と勝良、寺内亡き後、長州幕の領袖となっていた陸軍大臣田中義一大将が、清浦内閣の陸将人事をめぐって激突したのぜ。ふんふん、なんか面白そうな話になってきたわね。ことの発端は上原元帥が田中陸将を出し抜き、地派の福田正太郎大将を陸将に据えようとしたことに始まる。大正12年の大晦日、明日、大名清浦氏に降下、の情報を得た上原は清浦邸を訪問。大名降下すれば廃止せず自局の救済に努力されたい、と清浦への支持を表明した。明けて大正13年元旦、組閣の大名を排除した清浦が宮中から帰廷すると、上原の配下で清浦と同郷の陸軍中将石光真臣が、祝賀のため訪問してきた。清浦は石光に、上原への将来の援助、と陸将候補の推薦の依頼、の伝言を託した。清浦としては、山形亡き後、陸軍の最長老である上原に陸将候補の推薦を依頼するのは当然で、あとは上原が陸軍部内をまとめ候補者を推薦してくるのを待つだけと、思っていただろうな。清浦からの依頼を受けた上原は、待ってました、とばかりに、福田正太郎大将、小野身信大将の二人の名を挙げ、この際は福田大将が適任である、と意見を付して、再び石光を使いに立てた。福田大将、小野大将とも上原派であるのは言うまでもない。が、翌1月2日、石光が上原の回答を持参して清浦を訪ねると、清浦は困惑の手で石光を迎え入れた。石光が事情を聞くと、本日、田中陸将から、後任陸将は陸軍大臣、参謀総長、教育総監の三長官で協議の上、適任者を推薦したい、との申し入れがあった、とのことだ。清浦にしてみれば、上原と田中から別々に推薦されても、あちらを立てればこちらが立たずで、困惑の体というわけだ。これ、田中陸将は上原元帥の動きを知ってたの？それともたまたまバッティングしちゃったの？そのことをはっきり記した資料は知らないが、うぷ主に言わせると、そんなもん知ってるに決まってる、だそうだ。上原にその気があったかどうかは定かでないが、結果としては上原が打った喧嘩を田中が買って出た形だな。で、両者の板挟みで困っていた清浦は打開策を提示してきた。上原元帥と田中陸将が協議の上、3名の候補者を推薦してくれ。その中から僕が指名しよう。これを受けて田中陸将は、1、福田正太郎大将、2、小野身信大将、3、宇垣一成中将の順で推薦したい、という書状を上原元帥に送った。ここでやっと宇垣中将の名前が出てくるのね。この三人のうち福田、小野が上原派なのは先に記した通りだ。つまり田中の意中はうがきなわけだが、田中とうがきの間はこれまでのところ、それほど深いつながりがあったわけではない。じゃあどうして田中陸将はうがきを推薦したの？その辺はなかなか難しいが、一つには上原の推す福田大将を潰すのが主眼で、極端な話福田を潰せるなら誰でもいい、的なところもあったのかもしれない。そんないい加減な。そうだな。じゃあ陸軍の年次から見たうぷ主の推測を少し。上に主な陸軍の将官の士官学校卒業期を載せてみた。卒期2級とあるのはフランス式旧陸軍士官学校時代。それ以降はドイツ式士官学校時代だ。旧8期卒の田中義一が初めて陸将に就任したのは大正7年9月に成立した原敬内閣だ。以後、原敬、高橋惟清、加藤友三郎、第二次山本権兵衛の4代の内閣で旧8期の田中義一、山梨半蔵の2人が陸将の地位を占めることになる。これは少々異例で、同じ期で5年間も陸将のポストを独占しては、他の期にしわ寄せが行ってしまう。現に第二次山本権兵衛内閣の組閣時に、旧9期の福田が陸将に着せられたが、大物の陸将を希望する権兵衛が田中を一本釣りしたという経緯があった。だから今回上原が福田を推したのも、流れで言えば自然だし、上原が事前に田中に話を回せば、田中も反対することはなかったと思うのだが、上原が田中の頭越しに話を進めようとしたのが、話をこじらせることになったのぜ。そういうわけで、田中は福田に代わる陸将候補を用意しなければならないが、あいにく90期の小野、91期の奈良武次とも上原派だ。そこで一気に3機飛ばして新1機の宇垣と白川義則にお鉢が回ってきたが、白川は前年10月に関東軍司令官に進歩されたばかり、宇垣は陸軍次官、まあ次官からの昇格の方が自然だろう。とまあ多分こんな感じじゃないのかな。こういうのって案外いい加減な理由で決められるのね。
いや、今のはあくまでもうプ主の推測だから。そういうわけで田中から送られてきた推薦名簿を見た上原は、次のような意見書を付して、田中に返送した。ここに記された名簿とその順位は自分の意見と相互しない。ただし第3位のものとこれに等しい年少者は、事後の政局に顧みて、この際これを任用しないことが国軍のため有利である。相互しないとか言ってる割には、うがきはダメって言ってるよね。これ、まあ上原とすれば当然だろうな。問題はこの後だ。この後田中は推薦名簿を持って清浦と会見するのだが、その時田中は上原の意見書を清浦に見せなかったのぜ。ええ。そんなのあり。普通ダメだよな。だが田中は上原の意見書を見せないまま、清浦に順位3位のうがきを強行に推薦。清浦が押し切られる形で、うがきの陸将就任が決まったのぜ。これは後で問題になったんじゃないの？ああ。後で事情を知った清浦から、なぜ上原の意見書を見せなかったのか。と問われた田中は、あれは上原元帥の田中に対する注意と考え、閣下には伝えませんでした、とへりくつというか、人を食ったというか、なんとも呆れた返答をしている。田中は日露戦争時、部下が作成したシベリア鉄道の予測動員能力を少なく改ざんして御前会議に提出したり、首相時代に満州防重大事件で昭和天皇に直言して叱責されたりと、どうも人間的に不誠実な部分が垣間見える、うぷ主曰く、どうも好きになれない、だそうだ。でもそんなタイプだから出世できたのかもね。それもなんだかなぁ。まあこの後も激怒した上原が、田中とうがきに書き込みをかけたり、いろいろあったんだが、この辺で先へ進むとしよう。あ、一つだけ触れておきたいことがある。昭和陸軍には有名な、ナイキ、がある。陸軍大臣の選任にあたっては、陸軍大臣、参謀総長、教育総監の3長官による協議を経て候補者を推薦する、というものだ。これはあくまでも陸軍の慣例、ナイキであって法的には何の拘束力もない。だが実際には組閣の大命を受けた者が、参長官の推薦者以外の者を陸将に据えようとしても、よほどのことがない限り、陸軍の慣例、ナイキに背いてまで就任する者はいないだろう。というわけで、この参長官推薦のナイキは陸軍の内閣に対する有力なカードとして、昭和史の中でたびたび出てくるのだが、このナイキの発端が、この時の1月2日の田中の清浦に対する、公認は参長官で協議の上推薦したい、という発言なのぜ。これ以降いつの頃からか、三長官会議、は慣例になり、やがてはうがき自身の身体を左右することになるのは、歴史の皮肉と言えるだろうな。とまあ、こういう経緯で、うがきは本来ならまだまだ先だったはずの、陸将就任という幸運を手に入れた。運も実力のうちね。さて、陸将としてのうがきだが、派閥人事のもつれから田名ごたで陸将になれたからといって、田中の操り人形に甘んじるようなうがきではない。清浦内閣は6ヶ月の短命で終わり、大正13年6月加藤高明御研さんと内閣が成立。うがきは留任した。そしてこの衆議院の多数に基礎を置く安定内閣で、うがきは剛腕を振るうことになる。いわゆる、うがき軍縮、だ。第一次世界大戦終了後、国際連盟の成立、ワシントン海軍軍縮会議の開催等、世界の潮流は国際協調と軍縮へと向かっていった。そりゃ、あれだけの大戦争の後だもんね。その波は当然日本にも到達。海軍はワシントン軍縮会議で、主力艦隊米6割という軍縮を実行した。そして陸軍で行われたのが、うがき軍縮、だ。これは陸軍原油21個師団のうち4個師団を削減したもので、これによって将兵約3万7000人、馬術6戦闘が整理された。ああ、これって会社のリストラと一緒だね。そうだな。会社のリストラでも担当役員は嫌な役回りだが、うがきはその憎まれ役をあえて買って出たんだ。そしてうがきがしたのはリストラだけではない。内閣に掛け合い、男子中学校以上を対象に学校軍事教練を新設した。そして全国の男子中学校に、整理対象の将校を現役のまま配属したのぜ。なるほど。これは差し詰め子会社に出向って感じだね。そしてリストラで浮いた経費は戦車連隊、飛行連隊、自動車学校等の新設、兵器装備の近代化に回された。これは新たな設備投資だね。第一次大戦で急速に近代化された欧米諸国の軍備に対し、直接欧州戦線に参戦しなかった日本は、近代化に遅れをとっていた。そのため戦車、飛行機等兵器の近代化は装備の急だったのぜ。つまり、うがき軍縮、罠は軍縮と言いながら、中身は軍事教練や兵器の近代化といった陸軍の強化を図るものだったのぜ。なるほど。やっぱりうがきさんはできる男ね。そうだな。
今日の宇垣軍縮に対する評価も概ね肯定的なものが多いな。だがリストラされる陸軍の方はそんなのんきなことは言ってられない。当然ながら反対の声が湧き起こった。特に陸軍の諮問機関である軍事参議官会議では反対意見が続出した。というのは軍事参議官には例の陸将問題で揉めた上原元帥、福田、小野、町田の3大将がいたからだ。あらあ、こりゃあただでは済まないわね。果たして会議は冒頭から荒れた。大海軍記者伊藤正則の軍閥攻防誌は次のように会議の様子を記している。福田大将のごときは執拗に追及し、正当に屈する軍の前途憂い、師団廃止を国軍のために悲しみ、あたかも陸将を軍の反逆者とするがごとき興奮をさえ漏らした。こりゃどう見ても軍縮問題より陸将になれなかった恨みをぶつけてるだけだよね。これに対する宇垣の態度も乗っているのでが、宇垣は少しも屈せず感情を交えない冷静な討議を要求しつつ、ついにこの最後の会議を発することに成功したのだ。この軍縮案は大正14年5月から実施され、それに伴い山梨半蔵、福田正太郎、小野実信、町田慶雄の各大将が予備役に編入、そして田中義一大将も清流会総裁就任に伴い予備役編入。どういうわけか宇垣の前のうるさ型の先輩が綺麗さっぱりいなくなり、あっさりと宇垣が陸軍を掌握することになりましたとさ。ほへー、これ宇垣さん狙ってこうなったの？わからん。宇垣の日記にそれらしい記述があったような気もするんだが、資料がどっかに行っちゃったのぜ。あんたねー、何やってるの？すまん。まあそれは置いといて、予備役編入の話が出てきたので、一つ面白い話を紹介するのぜ。日時が書いてないが、将校の整理の話なので、多分この時の話だろう。予備役編入のリストの中に伯爵寺内久一の名前があった。彼は長州閥の大建物寺内正武元首相の嫡男だ。宇垣は大先輩の嫡男に、辞令一本で予備役編入は失礼だと思い、本人を呼んで勇退を求めた。君は伯爵だ。この際後進に道を譲り、貴族院議員としてお国に奉公してはどうか。この時の寺内の返答が振るっている。私の無能は存じておりますが、私は世間で申します六月のうちからではなく、母の体中にいる時から陸軍の飯をいただいております。任期は由良でも奉公等の要塞でも結構です。どうか一生陸軍に置いていただきたい。こりゃなんとも情に訴えてくるわね。さすがの宇垣も情にほだされ、彼を予備役編入のリストから外した。が、このことが後の宇垣の運命に思わぬ影響を与えることになるとは。何があったの？それは次回のお楽しみだな。いい時間なので今回はここまでとさせていただきます。前半は軽く流すと言ってたのに引っ張るわね。すまん。うぷ主のやつ相変わらず行き当たりばったりで。まあいいわ、最後にお願いです。よかったらチャンネル登録、高評価、コメントもよろしくです。していただけるとうぷ主が大変喜びます。チャンネル登録後ベルマークを押すと、新着動画の通知が来るようになります。こちらもよろしくです。よろしくなのぜ。それでは、ご視聴ありがとうございました。